本当にもう小さい頃から自分が物心ついた時から身の回りにはポケモンがあって、うん、大人になってもなおあのポケモン大好きで、今日はあのゲームとかでもねずっとやってたもんね。人が集まってるということで、レイドバトルがすごくもう弾むということで、はい、今日も楽しみになりました。メンバーでもなんかこう一緒にバトルしたりすることあるんですか？いや、でもハヤトはずっとポケモンのゲームやってる印象がありますね。そうですね、はい、さっきもそれこそここに移動してくるときにエレベーターの中でやってたんですけど、途中あ電波がって電波がないとね、ちょっとポケモン GO が繋がらないということで、レイド中にちょっと電波がなくなると急にね大会させられちゃうこともあるので、ガチ勢ですね。ガチ勢です、はい。白浜さんのポケモンデビューは何でした？姉が持ってたレッドなんですけどでも物心ついて初めてやったのは金銀だと思います。あで、ど真ん中はもう本当ルビーサファイア、もう黄金世代というか、もう本当にもうそうですね、みんな名作ですね、ルビーサファイア。学校終わったらダッシュで家帰ってもうアドバンス懐かしいアドバンスね。ああそうだったそうだった、うん、いや本当にすごい思い出深いですね。いや本当にほっこりする、うん、アニメになってて、なんか本当に実際にあのポケモンたちがやっぱりリアルの中でも存在するんじゃないかなと思うようなリアリティもあったり、なんか本当に身近な存在に見えましたね。はい、本日はいかがでした？そうですね、やっぱりただいまの中に出てくるポケモンがすごい世代問わずいろんなポケモンが出てくるので、うん、なんかもう出てくるたびに、うわーこのポケモンは自分が何歳の時に見てたポケモンだとかあやっぱねゼニガメとか、そこら辺はやっぱレジェンドだなと、もうやっぱ伝説御三家だなとか思いながらもこう見つつ、やっぱこういろんなポケモンが出てくるこの世界観の中で自分たちの身の回りにも本当にいたらいいななんて思いながら、やっぱその一緒にこう家族と一緒に過ごしたりとか、まあ家に帰ったりとか、そういう温かさを感じるアニメだなと思いました。僕はあの本当にあのポケモンがこの現実世界にいるのならっていうところで、ポケモンに乗りたいっていう欲がすごいんですよ、はいはい、途中ねラプラスに乗って海に行ったりとか、ウェンディに乗って走ったりとか、リザードに乗って空飛んだりとか、なんかああいうシーンに本当にすごい子供の頃から憧れてたので、やっぱいいなって思いますね。ああいうポケモンと一緒に何かできてるっていうシーンはすごくお気に入りですね。カビゴンとめちゃくちゃ昼寝したいですカビゴンとね、カビゴンと、もうカビゴンをどかすのにどうすればいいんだっていうのを僕は迷った世代ですから、やっぱりレッドね、赤の時はね、そうだね、いきなりね200何万道路にと、こいつがどかないと進めないんだけど、どうすればいいんだっ て、ね、どうしようかな、笛を探しに行くために出るんですね。だからカビゴンと寝たりとか、あとなんだろうな、赤いギャラドスと泳ぎたいです赤ギャラドスと、怒りのね湖にいるギャラドスね、うん、倒すと赤い鱗が手に入るっていうね、そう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 、あれを捕まえられなくてすごく何台もリセットしました、ね、そうそうそう、何回もね、うん、今回のこのアニメーションの中にもあったんですけど、うん、あの一番初めオフィス出てくる時にデデンネが肩にポンって乗って出てくるシーンがあるんですけど、はい、ああいうのはやっぱすごくいいなって思いますね。日常のこの仕事場とかにもやっぱあれあのポケモンがいてくれるとやっぱ癒しにもなるじゃないですか。確かに、ああなんかいいな、なんかピカチュウとかで充電とかしたいななんて思いながらも、ね、なんかそういうのはやっぱピカチュウで充電とかしてみたいじゃないですか。確かにしてみたい。うちの、家にあるコードはそのアンカーさんとコラボしたピカチュウのやつ、僕はピチュウなんですけど、ピチュウのやつでやってたりとかするんで、本当にいつかできたらいいななんて思ったりして、いいね。このポケモンスペシャルアニメのただいまの中では、リックウザをモチーフにしたリュウマイや、うん、エンテイをモチーフにしたシシマイのパフォーマンスで盛り上がるお祭りになってます。よかった、エンテイってかっこいいですよね、やっぱり、ね、お前今日めちゃくちゃ喋るの。おいややっぱ好きなんだよやっぱね俺エンテイ出てくると思わなかったんで、いつもに増して早口だしエンテイの芝居かっこよかった俺エンテイ好きなのよエンテイいいよね、スイクエンテイライコだった、俺やっぱエンテイ映画もやつですね、そうそうそう、絶対手にです今日はですね、あのエンテイではないんですけれども、特別にあのレックウザをモチーフにいたしましたリュウマイをですね、はい、あのお二人とそしてお集まりの皆様にご覧いただきたいと思います、はい、リュウマイスタートです。お願いいたします。Whoa!
きっと喋りかけて喋りかけられてる。レッグーザに認められたのかな。すごい迫力がすごいな。さらにレッグザモチーフのリュウマイが横浜中華街をジャックでございます。すげえありがとうございます。小森さんいかがですか。いやすごいですね。やっぱりなんかテンション上がりますね。普通にレッグザだみたいな。やっぱりレッグザかっこいい。かっこいいよ。やっぱね、我々小学校の時はやっぱどうしても欲しい伝説のポケモンでしたから、まさかこれが現実にこんなクオリティで登場してくれると思うと、なんか今共存できてるのが本当に嬉しいですね。白浜さんも思わず踊り出してましたね。いや思わず体が動いちゃいましたね。やっぱりもう本当に捕まえるのにどれだけ苦労したことかみたいな、なんか本当なんか昔の少年時代の自分に言ってあげたいですね。レッグザと踊りが来るよって間違いない言ってあげたいですね。普段はオゾン層の近くにいますからまさかここまで踊ってくれるとは。本当に毎年お母さんがお雑煮作ってくれるんですけど、小さい頃からうちの母親が作るお雑煮がどうも口に合わなくてですね、今年もお母さんが作ってくれたんですけど、断りに断り食べろよ、はい、口つけろよ。なかなかね、やっぱ小さい頃からお母さんのお雑煮だけがどうもあまりこうね好まず、でもお母さんがすごい作るんです、いつも鍋優しいね、いっぱいに。だから今年の正月だけでも10回ぐらい母親の方に勧められたんじゃないかな。食べなさいよ。そうですね、僕今まで去年とか、まあ、去年にちょっと気づいたんですけど、あんまりこう家を大切にしてなかったなって、家にいる時間を大切にしてなかったなってことに気づいて、なんかいろいろとこう家具とか集めて、なんか加湿器とかサーキュレーターとか、なんかそういうのも買ってみたりとか、家にいる時はなんかルームスタンドみたいなのを買って、なんかすごい落ち着く空間を自分で。テレビ買ったんですか。テレビね、買ってないのよ。引っ越したんですけど、テレビ買うか言って、アラン君が本当は買ってくれる予定だったんですけど、一言も言ってないんですよ。買ってくれメディアで言うんですよ、アラン君がテレビ買ってくれるんですよ。買ってくれなかったので、まずそのままなんで、ぜひちょっと最近はね、冷蔵庫の方も新しくしたいかなと思ってふざけんなよ。ぜひ冷蔵庫お願いします。買わねえよ。皆さん書いておいてください、アラン君がこの前冷蔵庫買うって約束したとね。2024年のカラーですね。はい、アラン君に冷蔵庫買う。個人的にはちょっと資格の方をもうちょっと取りたいな。資格、はい、去年初めて車の免許を取りましたので、一緒に車の免許を取ったんですけど、今年は二輪免許と、あと今年こそは、コーヒーマイスターの資格を、はい、僕賛同してるので、はい、今年こそはちょっと取りたいな。もっとちゃんと勉強してから臨めます。技術の方はすごくいいんですけど、やっぱどうしても歴史の方で落ちてしまいまして、すいません、筆記座学がね苦手なもの、はい、座学ができなかったから今ジェネレーションズになってるみたいなところもあって、はい、ちょっと今年こそは勉強しっかりしていきたいなと。ちなみにもう初ドライブは行かれましたか。初ドライブ行きました。母親乗せました。あ、いいね。母親乗せてスカイツリーに行って、一緒にお寿司食べて、いいですね。なんか母親もなんかこう涙ながらに、まさかあなたに運転してもらう日が来るなんて、なんてめちゃくちゃいい話しよ。そう、結構いい話持ってるのよ免許。さっきのお雑煮の話じゃなくてそっちだすよ確かに、ね